皆さんご機嫌いかがでしょうか。大和物語の第168弾、8回目です。今日はここからです。拡大して読んでいきましょう。まずこれは、か。二文字、彼。次は、と。二文字、なお。これは、え。次は、き。二文字、かす。それでは、これまで読んできたところを振り返ってみましょう。かかれど、なお、え、聞かず。かかれどというのは、どのようにするかというと、妻が夫を探し出すということですね。妻はこのようにして夫を探すのだが、やはりその夫の消息を聞くことができないとなります。次はここからです。拡大して読んでいきましょう。まずこれは、ごという漢字を崩したものです。次は2文字、はて。次は2。これは、なるという漢字を崩したものです。次は、て。これは、ごという漢字を崩したものです。2文字、ふく。2文字、抜き。次は、に。それでは、これまで読んできたところを振り返ってみましょう。見果てになりて、身吹く脱ぎに。帝の葬式が終わって、喪服を脱いで、となります。次は、ここからです。拡大して読んでいきましょう。まず、二文字、よろ。次は、つ。これは、の。次は、とのという漢字を崩したものです。次は、上。これは、人。次は、か。二文字、いら。次は、に。これは、出るという漢字を崩したものです。二文字、たる。次は、に。それでは、これまで読んできたところを振り返ってみましょう。よろずの天上人、かいらにいでたるに。かいらとありますが、かはらとした方がよろしいと思います。すべての天上人が河原に出て、みそぎをしているときに、となります。次は、ここからです。拡大して読んでいきましょう。まず、二文字、わら。次は、は。これは、の。二文字、こと。二文字、やう。二文字、なる。二文字、なん。二文字、かし。次は、は。これは、に。二文字、かき。二文字、たる。これは、文という漢字を崩したものです。次は、を。二文字、もて。二文字、きた。これは、る。それでは、これまで読んできたところを振り返ってみましょう。わらわのことようなるなん、かしわにかきたるふみをもてきたる。変わった様子のわらわが、かしわに書いた手紙を持ってきた、となります。次は、ここからです。拡大して読んでいきましょう。まず、二文字、とり。次は、て。これは、み。二文字、れは。
それではこれまで読んできたところを振り返ってみましょう。取り手見れば、受け取ってみるととなります。次はここからです。拡大して読んでいきましょう。まずこれは見、次はな、これは日、二文字とは、二文字花、次はの、二文字ころ、これはも、次はに、二文字なり、次はぬ、二文字なり、これはこ、次はけ、そしての、次はた、二文字もと、これはよです。次はかは、次はき、二文字たに、二文字せよ。それではこれまで読んできたところを振り返ってみましょう。みな人は花の衣になりぬなり、苔のたもとよ乾きだにせよ。世間の人はみな喪服を脱いで華やかな服装になったということです。でも出家した私は自分の相続に区別はない。涙で濡れたこの衣、せめて乾くだけでも乾いてくれよ、となります。次はここからです。拡大して読んでいきましょう。まずこれは、と。次は、二文字、あり。これは、見るという漢字を崩したものです。これは、二文字、れは。次は二文字、この。これは、ろうという漢字を崩したものです。二文字、少々。次は、の。次は、て。これは、に。次は、見るという漢字を崩したものです。二文字、なし。次は、つ。それでは、これまで読んできたところを振り返ってみましょう。とあり、見れば、この老少将の手にみなしつ。老少将とありますが、了少将とした方がよろしいと思います。とあった、見ると、この了少将の書いたものであることがわかった、となります。今日はここまでです。それでは皆さん、またお会いしましょう。ごきげんよう。さようなら。